今日なんですけれども、直打法のご説明で、以前私がした説明で一部ちょっと誤解があるなと思ったところがあるので、ちょっとその部分、訂正といいますか誤解のないようにちょっと簡単なご説明をさせていただきたいと思います。以前直打法の距離を伸ばす方法として、顕微側をこれで見えますよね。顕微側を少し弾いてくれ、押してくれという話はしたんですけれども、一部で弾いてくれってちょっと私も表現をしました。で、この顕微側を弾くっていう動き、これについて若干の誤解があるようでしたので、ちょっとそこだけ訂正をさせていただきたいです。直打法というのは、手裏剣の打ち方自体がまず手の内から手裏剣がすり抜けていく、これはまず間違いないんですけれども、この剣尾、つまり手裏剣のバックエンドを少し押してくれっていう話をしました。つまり直打法というのはどの距離でも4分の1倒れる、これが直打法です。近い距離でも遠い距離でも4分の1倒れます。この距離の調節をして直打法の距離を伸ばすときに、この距離を長く取るためにお尻側を少し押してくれという話をしました。弾くのがなぜダメか、弾いてくださいと言ったときにここで弾きます。弾くとどうなるか、ちょっと手首見てください。私の手首を、右手首見てください。弾くと分かりますでしょうか。この言葉を使ってしまうと、ここで反発を生んでしまうんですね。反発というか、つまり手首の過剰なスナップ、これを生んでしまう。ひいてはいわゆる野球投げになってしまう。もちろんその野球投げっていうのも見直せばメリットはたくさんありますという話はしました。ですが最初のうちはこういった動きはあまりされない方がいいと思います。やはり基本としては手の内を手裏剣がすり抜けていく。手裏剣というのはやはり回転しやすいものです。ですのでその回転をいかにコントロールするかが直打法の面白さであって、弾くといういわゆるこういう動きを使ってしまうと極端な野球投げになってしまい、最初のうちはやっぱり打鍵が安定しなくなってしまいます。ですのでこういった動きはしないでください。あくまで手から自然にすり抜けていく。その過程でこうすり抜けていったら切っ先が倒れるのが早くなってしまうものを、ほんの少しだけ手裏剣が倒れる仕事をする時間を遅らせてあげたい。そのためにこれを使ってます。なのであまりこれも多用しないでくださいねとか、補助輪のようなものですよなんて話はしたと思うんですけれども、基本的にはなるべく自然に手から手裏剣がすり抜けていくようにしてください。近い距離でも距離が遠くなっても必ず手裏剣は4分の1回転をします。距離が伸びた時にほんの少しだけ手裏剣が倒れる距離を伸ばしてあげる。そのために先ほどの動きは使いますが、過剰に使わないようにしてください。つい最近なんですけれども、手裏剣あまり触れたことがない方と一緒に打鍵をして遊ぶ機会がありまして、この弾くっていう言葉を
素直にやってしまった結果、こういった動きをするようになってしまったんですね。そうするとやはり今のように安定しなくなってしまいます。あくまで手から手裏剣がすり抜けていく、これを基本にしていただきたいです。手裏剣の直打法ってすごく不思議なもので、巻物をする流派もありますけれども、基本的にこのようにただ削っただけの鉄の棒、その回転をコントロールしなければいけないっていうのはすごく難しいことなんです。例えばここに長い木の棒がついていて、いわゆる矢尻のようなものがついている弓矢ですよね。ああいったものでしたらまっすぐ飛ぶ工夫がされています。ですがそうではない、ただ鉄の棒を削っただけのもの、それで回転をさせない、回転をコントロールする、それはやはり非常に難しいですが非常に楽しいですので、この言葉の誤解というのもあるんですけれども、剣尾側、手裏剣のバックエンド側を弾いてくださいねって言ったんですけど、この弾くではなくて自然と手からすり抜ける、その過程でほんの少しだけたまたま後ろの方に引っかかったというか、軽く後ろを押してあげるような形、近い距離の時にはそのまま抜ける、遠い距離の時にはほんの少しだけ手裏剣が手から引っかかる距離が長くなると、そう思っていただけるとよろしいかなと思います。ただこれは私自身も少し悩んでいるところなんですけれども、この滑走、つまりこういった動き、これを使いすぎてしまってもまたどこかで壁が現れる瞬間があります。いろんな影響を受ける。手のひらってすごく繊細で、ほんの少しの凸凹だったり、そういったものも分かってしまいます。ですので実はこの間に受ける情報って非常に多いと私は感じています。逆に言うと手のひらの感覚って常に一定ではないんですね。汗もかく、水に濡れることもある。この手裏剣自体、例えば湿度が高ければ何か表面にほんのわずかの水滴がつく可能性だってある。そんな状態の手の状態、それから手裏剣の状態の影響っていうのを非常に大きく受けてしまいます。ですのであまりこの滑走っていうのも先の段階になってくると多用しない方がいいんじゃないのかなと思う瞬間もやはり出てきます。ですがちょっとこれも私自身今まだ悩んでいるところなんですけれども、いろんな影響を受けてしまう、その影響を受けながらお尻を押してしまうと多分あまりいい結果、押すというか弾いてしまうとあまりいい結果が出てこないので、やはり今のところの私の中ではこの自然にすり抜けていく、自然に手からすっぽ抜けてすり抜けて飛んでいってくれる、これがやっぱり今のところの理想です。というわけでちょっと直打法の以前の説明の訂正、こういったことをさせていただきました。やってみるとね、やっぱり直打法って非常に面白いです。面白いんですがまだまだわからないことがたくさんあります。ですので、もしこれ見ている方でこうじゃないのかなとかいろんな考え方あると思います。もしあれば気軽にコメント欄に書き込んでください。私もちょっといろんな意見聞いてみたいと思うところがありますのでよろしくお願いします。それといつも高評価、グッドボタンを押していただいている方ありがとうございます。いつも本当に励みになってます。ありがとうございます。
今回の動画も面白ければ高評価、グッドボタンを押していただければと思います。よろしくお願いします。では今日の動画は以上です。最後まで見ていただいてありがとうございます。失礼いたします。